はい、というわけでどうもマルトラです。今回はジャンプ地なんですけども、今日は超次元バトルやっていこうかなっていう風に思っておりまして、今週の超次元バトルは興奮しちゃってるひそかというわけでまあやっていくんですけども、だからこっちが赤属性で挑むというね、僕の煉獄さんとヤマージーが被覆でなんて思いながらね、超次元バトル等々やってみようかなって思っていたんですけども、僕のチーム戦力56万というわけで、あら先週よりも低いやんと、そういう状況なんですよね。メイン戦力煉獄さんがね10万超えてらっしゃる、これ初めて見たわ、僕10万超えてるメイン戦力は。だからいけるんじゃないかなって思ってたんですけども、総戦力が56万、これなぜかという紐解いていくと、今回の、友情サポーターボーナス友情技等々にふんだんに限定キャラクターたちがいらっしゃいまして、まずラオウでしょ、んーでもって下の方に行きまして、ガイ先生、あとそんでもって、あとジョースケとか、あとなんかあのケンシンとか、あとハンコックとかの2019年等々の、限定キャラクターがふんだんにいらっしゃいまして、なん僕ね2020年初頭まで無課金でやってたんですよね。だからそん時のペナルティがここにぶち込んできたとは、もうなかなか思ってもみなかった現象ですね。なんですけども、まあ頑張っていきましょうというわけで、頑張って S ランクは取っていきたいな。今現在7700万なんで、もうちょっとで届くという状況なんで、頑張っていこうかなっていうふうに思っております。まあね、イグロさん等々も登場しまして、柱様全員集結というわけなんで、まあね、映画でご活躍した縁柱煉獄杏寿郎、このお力をちょっと発揮していこうかなっていう風に思っておりますね。友情サポートあるか、バチクサップ、バチクバチクショ激アツ素晴らしいですわ。やっていきましょうか。3本指打法でタップパチパチやっていこうかなっていう風に思っております。プチコンボを、とにかく700、600ぐらいにしていかへんかったら多分僕ダメだと思うんですね、今週。だからバーストも行っていきました。あ、結構早いぞ。これがね、戦力結構いってたらね、今回もなかなか、いってたと思うんですけども、あ、ちょっと待って。バースト6回目じゃ3回目発動できるかな、これバースト3回目発動できるか激アツなんですけども、いかほどというわけで。バースト、バースト、バースト、あー、ちょっと待って、ちょ。あ、くそー。くそー。これ多分、S ランク無理やな。多分、A の7200万300万ぐらいで止まるんじゃないかな。いやー、そうか、一番最後この盤面のバチ赤プチ消せたらもうちょっと伸びたんじゃないかな。ちょっと1回目のバースト発動するまではいい感じにいけたんですけども、ちょっと2回目のバーストがちょっと手間取ってしまいましたね。僕でも分かったわ。あ、ちょ、報酬見れへんかった。ちょっと待って。ガチャチケゲットできたかな。ガチャチケゲットできたら、ぜひとも、引いて終わっていこうかなっていうふうに思っているんですけども。はい、ゲットできてない。終わりまーす。